ブラジルで南米各国の首脳が集まるサミットが始まり、アメリカドル支配に対抗するため地域共通通貨の創設が議論されます。議長国ブラジルのルラ大統領は30日、貿易に利用する南米の共通通貨を創設に向けて議論を進めたいと提案しました。共通通貨を導入したい背景には慢性的なドル不足があり、ブラジル政府はアルゼンチンとはすでに議論を深めているほか、今年からは中国とはドルへ両替することなくレアルと人民元での直接取引を始めています。ルラ大統領は G7 広島サミットでドル支配の現状に疑問を投げかけ、アメリカのウクライナ支援を批判するなど中国シフトを鮮明にしています。南米では左派寄りの政権が相次いで誕生していて、アメリカ一強の構図が変わりつつあり、グローバルサウスの動向に注目が高まります。